ビールお姉さん小川梨沙のビアフライトの時間。皆さんこんばんは、小川梨沙です。今日私が紹介するビールはこちら、コエドキャラ埼玉のクラフトブルワリーです。これとおつまみはじゃん、焼き鳥そばでフーズさんのコラボ商品です。これですね、焼き鳥缶でおなじみの、どんな味になってるんでしょう。タレの香ばしい香りがします。焼き鳥、卵、ネギ、ゴロゴロとたくさん入ってます。お湯を入れましょう。この間に私のお気に入りのビールの注ぎ方をご紹介します。これです。もっきりスタイルでビールを注ぎます。ちょっとこぼれたけど注ぎました。では今日も一日お疲れ様でした。乾杯。奥深い、結構濃い味わいを感じられます。あ、もう3分経ってた。わー、具がふっくらと大きくなりました。いただきます。お出汁が効いてます。喉越しがいいですね。すごくツルツルっと入っていきます。あったかいそば美味しい。美味しい。鶏旨味が凝縮されてます。卵がふわふわ、全部美味しい。マスでいただきましょうかね。マスに入れると泡が復活するんですよね。あービールをマスで飲むっていうこの特別感が好きなんですよね。ヒノキの香りと一緒にビールを味わえるっていうのがすごい好きなおすすめの飲み方です。これはインディアペールラガー、普通はインディアペールエールが一般的なんですけど、これはラガー製法、冷たく冷やして飲むのがおすすめのラガータイプですね。やや高めのアルコール度数 5.5%。 あー、お店でねマスビールやってくれるところがあって、私も真似して購入しちゃいました。おすすめです。やってみてください。ということで今日も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。ぜひ皆様チャンネル登録よろしくお願いいたします。高評価とコメントもお待ちしております。もしこういうこと聞いてみたいなというのがあれば、ぜひぜひコメントお待ちしております。それではまたねー。